まあ、そういうことで、超えていくホロライブを応援したいホロライブ。ホロライブセカンドフェス、ビヨンドザ、ホロライブセカンドフェス、ビヨンドザ、ホロライブセカンドフェス、ビヨンドザ。ブレスユーいいよ、いいよ。ねねちゃんらしい。ホロライブセカンドフェス、ビヨンドザステージ、サポーテッド、バイブシロード。皆さん、12月21日、12月22日、一緒に応援していきましょう。はーい。じゃあみんな、何か言い残すことはあるかい？もうあと言い残せ最後の瞬間ちょっとビヨンドザ、ブレスユー